はいどうも。では今回は無神論者の根幹的考え方っていうテーマでお話します。結論としては、信仰、宗教などは各個人自由だけど、少なくとも俺の個人的な考えで言うと、断じて神などいない。もうなんならいようがいまいがどうでもいいっていうことになります。神がいるって信じたい人は、信じとけばいいというか、別に俺からすれば、そういう人を説得する気なんかないし、神を信じることで報われることなんかないでしょっていう俺個人の考えを展開するだけなので、その点が前提にはなりますかね。はい。人によっては、神の定義は違ってくるかと思うので、一応、辞書で調べると、例えば、次のように書いてあるんですね。人知を超越した絶対的能力を持ち、人間に下福や懲罰を与える存在。キリスト教やイスラム教では宇宙、万物の創造主であり、唯一にして絶対的存在。で、これを見た個人的な第一印象としては、世の中不完全なものだらけで、どこかには偏りとか欠落があるのに、よほどの限定された範囲とか話以外で、絶対とか完璧なんでもう合理的に考えてそんなんあるかねっていうところなんですけど、神の存在を否定する他にも挙げられる根拠としては、科学的根拠、悪の問題、宗教の多様性あたりですかね。で、それぞれ掘り下げてみます。科学的根拠に関して言えば、宇宙や生命の起源、例えば進化論や宇宙のビッグバン理論など、こういう科学的な理論は自然法則に従っていると考えられてて、これらの理論が神の存在なんか必要としないわけです。はい。では次に、悪の問題についてです。これが今回のメインの話になるんですけど、もし神が全知全能でもう何でもかんでもできる存在だとすれば、なぜ悪とか苦しみを許容するのかっていう話ですね。で、このような悪の存在は神の全能や善意に矛盾すると考えられるわけです。こうなってくると、100歩譲って万が一、仮に神がいるとしても、かなりのクズ野郎なのではとか、結局中途半端なやつであって、もう神とは呼べないのではってことになってきますね。他にも、例えば、今こうやってベラベラ喋ってたり、配信を見聞きしてる間にも、アフリカとか、ひどい紛争地帯とかであれば、もう何の罪もない赤ん坊とか、子供とかが1分間に何十人、もしくはそれ以上のペースで餓死とかで命を失ってるんですね。神がいるなら、なぜこんな状況をほったらかしにするのかってわけですね。人によっては、そういうような状況ってのは、神から、そういう赤ん坊とか、子供、個人に課された試練なんだっていう風に言うかもしれないですけど、個人的には、そんなん暴論というか、むちゃくちゃでしょっていうところですね。特に、赤ん坊なんかね、何の知識も、ノウハウも、経験もないわけですし、試練もへったくれもないだろうってわけです。一方で、世間でいう犯罪者とか、悪行とか不正、人を殺しても生き延びてる人間なんてゴロゴロいると。どれほど生きるための努力とか工夫をしても、結局人間も生物である以上、死ぬ時には死ぬわけですけど、対して努力もせずに、富とか権力に恵まれて一生幸福に過ごす人間に比べれば、随分と不公平って話でもあるわけですね。不公平っていうことに関して言えば、例えば、現代でも、難関の受験とか、資格試験とか、あるわけですけど、それに通るために、何人もが必死こいて勉強に時間を費やすじゃないですか。それは、必要な努力というか、コスト、代価みたいなものであると。でも実際に通るのは、ほんの一握りで、そもそもこの世の中、何かを学ぶにしても、同じように、学んだとて、その実力には大きな差が生まれる、なんてことは往々にしてあると。そして、今さっきも触れたように、人の命も平等ではない。人それぞれ、生まれたり育った環境とか価値観が異なるわけなので、本当に平等とか公平なんてことは基本的にはないわけですね。少なくとも、経済とか物事を回す上で、公平感を持たせるってことは大事でしょうけどね。はい。では、最後に、宗教の多様性についてです。冷静に考えると、宗教とか信念って、世界中に、様々存在するじゃないですか。それらって、相互に、矛盾してる場合も往々にしてあるし、神とか神秘的な存在に関する信念ってのは、文化とか、
地理的な要因によって大きく異なるっていうことで、神が実在しないっていう可能性が高いのではっていう話なわけですね。はい。以上が神の存在を否定する、代表的な論拠ですね。一言で言えば、合理的に考えてるんですね。はい。もう少し、個人的に思うところを掘り下げると、やっぱり、実体験としても、神頼みしといてよかったとか、神頼みが、効果を発揮したなと思ったことが、もう今までの人生でもう一度たりとも、これと言ってないんですよね。神社に参拝とか、年明けにお参りとか、行ったこと数回はありますけど、それ行ったから、よかったとか、そのおかげで報われたとか、まともに思ったことないし、もうなんなら、もうそれらって時間の無駄だったな、とすら、後となって思えてきますね。それはね、祈ることでいちいちそれが思い通りになるんなら、世の中の物理法則とか、その他、諸々の事象とか、もう全部めちゃくちゃになるわっていうことですもんね。雨乞いとか、神頼みとかにせよ、結局、祈ることに意味はないと。なんなら、人間祈るようになったら終わりとすら思えてきますね。いずれにせよ、神なんてのはいない。あなたを救うのは神ではなく、最終的にあなたを救えるのはあなた自身っていうことです。はい。改めて、結論としては、信仰、宗教などは、各個人自由だけど、少なくとも、俺の個人的な考えで言うと、断じて神などいない。なんならいようがいまいがどうでもいいっていうことになります。はい。ということで今回は無神論者の根幹的考え方っていうテーマで、お話ししました。ご清聴ありがとうございました。次回またよろしくお願いいたします。